おっしゃ、ブクブク OK だね。これが今日のクマ対策グッズです。まずヘルメット、頭だよね。ネットでしょ。そしてこれは、現代の甲冑です。すごいよね。だいたいかぶりつかれるのって肩だよね。映像を見てるとだいたい肩にみんなね、やられてる人は傷があるよね。そして肘、そしてこれは膝で、グローブ。これなんでグローブこれを選んだかっていうと、このね、ここね硬いのよ。この拳のところがすごいね、プロテクトがしっかりしてるんで、素手でいくよりはるかにいいよね。爪とかあるからさ。これね、バイクの装備なんだよね。僕ね、バイク乗らないから全くメーカーとかわからないんだけど、なんか Amazon のおすすめに出てたんで、これね、しかも2丁、1個落としても1個が間に合うように2丁でしょ。今ね、クマスプレー売り切れてるらしいね、どうやら。ちょっとあんまり内緒にしたいんだけど、入南部そして弾丸、金キャップ96発撃てます。言わずもがな鈴。スワットか、お前はスワットか。本当だったらね、モンスターウルフ連れて行きたいんだけど、ちなみに野生動物たちが最も恐れているのはモンスターウルフです。ちょっと知らない人のためにこちらを。お前だけは許さない、お前だけは許さない、お前だけは許さない。ちょっとね、さすがにモンスターウルフ連れて釣りに行けないので、装着しますよ。おお、すげえホールド力いいじゃん。へえ、ここに通したらだ。おお、いい、すごいいいよこれ。少なくともないよりはいいよ。これ噛みつき攻撃多少は和らぐね。おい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 、看板がないじゃないの。いつもここにある看板が、
これ大事だから。 OK。 行ってくるよ。一番のお気に入りはこれ、チャートヤマメ。どこ泳いでるのかね、すぐよく分かっていいよ。これ釣れるし視認性抜群。行ってみよう。よし、やってみるよ。水がすごい綺麗、気持ちいいね。やっぱ人差し指しんどいな。これは人差し指はいらないね。お、めっちゃいい。めっちゃいいじゃん。一本あるだけで全然違うわ。お、来た。来たー。よっしゃー。やったやったやったー。やりましたよ。やりましたよ。よし。よっしゃー。やったー。超嬉しいんだけど。よし。おお、いい方だ。おお、アマゴだ。結構でかいよ。やったー。嬉しい。超嬉しい。おー、やったよー。いやー、来た甲斐があった。これはもうキープだね。完全キープだね。よいしょ。よし、やったよ。お、来た。あー、来たな。今バレた。よし、ご飯にしよう。日陰でご飯だな。これで流されないでしょ。まあちょっと一応ここにいますよアピールしとく。お前だけは許さない。いいね。火薬の匂い懐かしいよね。小学校の時以来だ。
翻弄は日本製です。湧いてきたかな。大好物のそばです。あちちち。よし OK だね。清流締め、清流締め、天ぷら粉です。玉ねぎがうまいんだ。超うまそう。よし、ナスいいな。そして朝毛フリーズドライの方。おお、でけた。清流締めそば、野菜の天ぷら、朝毛。ちょっとお塩と。いただきます。うわ、うまそう。超うまそう。めっちゃうまそう。おいしい。冷たくておいしい。新玉ねぎの天ぷら、まずは塩で。熱っ、カリカリトロトロ、すげえ甘い。玉ねぎ甘っ。朝毛、おいしい。疲れた体に味噌は効くね。好物のナスはどうかな。トロトロ、トロトロだ。めっちゃうま。ナスもピーマンも美味しいんだけど、優勝は玉ねぎだね。ごちそうさまでした。美味しかった。本当に美味しかった。よし、出発だ。お、チェイスあり、チェイスありよ。お、いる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 。おじゃ、わあ、バレた。惜しかったな今。お、来た。よっしゃ、やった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 、よし、やったー、嬉しい。イワナだ。15センチある。15センチあるね。やったー、やりました。いい顔してる。かっこいい。よし、よっしゃー、オッケー。お前がクマじゃないことはもうお見通しだぞ。こいらでさ、一回入南部打っといた方がいいよね。いくよ。僕は死にません。お前だけは許さない。
お来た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 、よっしゃー、よっしゃ、やったやったぞ、よっしゃ、15センチあるぞ、よっしゃー、やりました、イワナ先生。かっこいい。分かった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 、逃がさないように。よっしゃー、やりましたー。ここまでだな。よし、帰ろう。ありがとうね。いやまだね、熊と会わずに帰るとは限らないからね、気をつけて帰んないと。ちょっとここらで一発打っときますか。お前だけは許さない。いい、これいい。突然のアタックとかなしだよ。通りますよ。ラージ取ります。生きて帰ってきた。生きて帰ってきたよ。いや、まだわからないよ。突然襲われることだってある。よいしょ。お、元気元気。元気だな。元気元気元気。はい、ブクブクオン。ちょっとおとなしくしててよ。これかわいいよね。これでさ、ショートでさ、料理するときにこれでさ、こうやってやったらかわいいなと。海外のショートでさ、こんなの使ってやってるよね。すごいかわいいな。右よし左よし、熊よし。ここまで車に乗ればもう安心でしょ。お邪魔しました。
そんな逃げるそんな逃げるかな。おーい、餌だよ。やっぱり葉っぱだってわかるのかな。超警戒してるさすがにモンスターウルフは怖いらしい。着いた。おー、元気だね。お、19センチあるじゃん。19。じゃあ、イワナくん行ってみるよ。ようこそー。見てみる。よし。そしてアマゴくん大きいね。ちょっと背中に傷あるけど服の後ね。よし、ようこそー。